はい、こんばんは、田中の親父です。はい、ちょっとウーバーイーツの、続編なんですけども、ちょっとニュースにもなっちゃいました、なっちゃいましたけども、俺がねちょっといろいろリサーチしていた、神戸のウーバーイーツ、なんでこうリサーチしてたかっていうと、まあ、最近売り上げがすごく少ないからっていうことで、どうにかこうにかこうちょっとこう攻略してですね、でそれをちょっと動画にしたいなと思ったところで、ウーバーイーツをまあ言ってたっていうことなんですけども、おとといかなのニュースで、ベトナム人の神戸のウーバーイーツ、25歳の男性と20歳の女性が、ベトナム人のウーバーイーツ配達員が、まあ、オーバーステイをしていたということで、生田警察署に、まあ、捕まったというところで、まあ、俺もね、そのツイッターとかいろんなところで、まあ、情報を聞いてて、まあ、いわゆる不法滞在というか、期間を不当に延長してですね、ウーバーイーツをやっている配達員がたくさんいるんじゃないかっていうところで、そういうことを聞いてたので、まあこう大々的になってしまったというところで、その25歳の男性、ベトナム人の男性と20歳のベトナム人の女性が今、留置されている生田警察署に、まあ、その情報を持ってですね、行って参りました、直接。はい、で行ってですね、受付で、まあ、こういったニュースを拝見しまして、最近ウーバーイーツをやってるんですけども、配達員としてっていうことで、で、まあ、ちょっとご相談したいことがあるということで、その担当の、直接その逮捕に関わった担当の方が来られて、話を、いたしました。で、これなぜね、その、まあ、神戸に、まあ、神戸、大阪かも、大阪もですよね。まあ、大阪の事情はちょっとわかんないけども、なんでこんなに稼げてないかっていうところで、それをずっと攻略したかったっていうところで、まあ、ずっとね、探ってたんですけども、まあ、その、まあ、その捜査員の方のとの細かい話に関してはちょっと喋れないところがあるんですけども、まあ、攻略の仕方については、まあ、まあ、捜査員の方にも話をしたんですけども、まあ、ちゃんとやっている、日本人外国人に限らず、ちゃんとやってる配達員の人たちがちゃんと報われないというところで、まあ、とんでもないところにちょっと行き着いたんですけども、まあ、スマホね、スマホ1台につき1つのアカウントしか、まあ、作れないというか、まあ、1人につき1つのアカウントしか作れないんですけども、それをね、この友達の携帯を借りて2台とか3台とかで、借りて配達をしている配達員がいるというのをですね、実際に、まあ、俺も、神戸で、まあ、ベトナムの子たちがいたらとかで、まあ、日本人の配達員の方にしてもそうですけど、まあ、聞いてるところ、そういった、まあ、ベトナムの配達員が、まあ、いるということで、まあ、そりゃ、ま、入らないわなと。配達がこっちに回ってこないよな。っていうふうに、もうどこで待機してるとか、どこで配達をしてるとかっていうのは、あんまり関係ないのかなっていうふうに思って、うん。で、まあいろいろその捜査員の方とお話をしたんですけども、実はね、むしろ向こうからいろいろ聞かれたんですよね。で、まあ二人捕まえて、まあすごい、バタバタで大変だったらしいんですけども、まあ、携帯も押収して、でただその操作の仕方が配達員の方も分かんないみたいな感じだって、まあおそらく喋ってないんだろうなっていうふうにはまあ思ったんですけども、うん、どこまで喋っていいのかな
まあ、いるということですよ。結構たくさん。その不法滞在を、している配達員、ウーバーの配達員、外国人の配達員が、まあ、結構いるという、まあ、話です。で、まあ、それで、いろいろと情報を提供したという、まあ、話なんですけどね。あんまり話は、まあ、できないっちゃできないか。できないんだよな。うん。だから結局、その、まあ、ウーバーの攻略、神戸のウーバーイーツの攻略の仕方を、探ってたらそこに行き着いたという話ですよ。で、まあ、ニュースで調べてみたらわかると思います。ウーバーイーツ神戸逮捕とかで調べてみたらわかると思いますけども、まあ、そういった、不法の、オーバーステイをして、働いている配達員がいて、まあ、なおかつ、複数のアカウントを持ってですね、まあ、配達をたくさん取って荒稼ぎしている配達員が、まあ、いるということですね。で、今後、その、すごく、取り締まりをするみたいなので、それに関してでも。で、一つちょっと、まあ、その、神戸の配達員に関してもそうですけども、警察の方からお願いがあるみたいでして、まあ、タムロをしている、配達員とかがいましたら、まあ、ぜひ、110番してほしいと。で、匿名で、110番ができるみたいで、まあ、そこに、まあ、在留カード、ですね、まあ、そこに行っていただいて、警察の方にそこに行っていただいて、在留カードの提示を、まあ、ぜひお願いしてほしいと。ちょっとでも怪しい、そういった配達員がいそうであれば、まあ、お願いをしてほしいということなので、躊躇せず110番をしてほしいという、まあ、話でございます。まあ、またね、話せる機会がありましたら、まあ、その、まあ、不法な、やってはいけないことをやっている。まあ、ね、だから結局、その、今、ウーバーイーツ自体がもう西成みたいになっちゃってるから、うん、犯罪者が働ける場所みたいな、まあ、ことになってて、その、やっぱどうしてもそのマイナスのイメージを、ウーバーの配達員の人たちも、まあ、払拭したいというか、そんなことはないんだと。ただだけども、現状こういう状況になっていて、まあ、ただでさえイメージ悪いのに、これがニュースになってしまったっていうことでね。はい。それを、まあ、どうにかしたいということなので、まあ、じゃあ、僕もな、まあ、なんかの縁かなと思ったので、まあ、今日ちょっと生田警察署の方に行って、まあ、相談をさせて、実際いただいたというところで、まあ、警察の方自体も、まあ、あまりウーバーの実態をよく知らないという、まあ、ところですよね。なので、まあ、いろいろこちらも情報を提供させていただきました。はい。なので、まず皆さんにお願いしたいのは、まあ、タムロしている、まあ、外国人、ウーバーイーツの配達員で外国人の方で、まあ、いたら、まあ、匿名で110番をして、ちょっと迷惑だと。交通とか、まあ、通行の邪魔だっていう風に言っていただいたら、まあ、警察の方は、まあ、行かざるを得ないという状況なので、もうぜひとも、連絡をしてほしいということでした。まあ、これ氷山の一角じゃないのかなと思うので、まあ、不法は不法ですから、はい。犯罪者が働ける場所ではないというふうに、まあ、マイナスのイメージばっかりを、つかしたくないということだったので、まあ、ちょっと協力させていただきました。はい。ありがとうございました。タマゴでした。